皆さん、おはこんばちは、グーでございます。本日も、こちらのゲーム、デッドバイデイライト、続き、やっていきますので、よろしくです。ふぅ。さあ、今回は、みんちゃんで、レッツゴーで。お、一応、今回のパークは口で説明するよりも、はい、出しますね。いきなりフレディアス、俺か。暗い、見えない。マジ暗いだよね。一応ね、編集するようで実際に今明るくしますけども、ゲーム中は全然暗いんでね。わあ、さぞこれし、いやあ来るな。ああ、大回り車か。逃げろ逃げろ。もうとりあえず遠く行こう。暗すぎて見えん。困ってたよな。まあ、離れるとな、表示されるんだよね。やべえな、来るよな。あ、止まった。あ、飛び込まんかったか。あー、よし。おーっと。さあ、キャンパーかどうかやな。お、離れる感じかな。野草鬼か。お、死に来てる。よっしゃ、ありがとう、めぐちゃん、ありがとう。ほい、せやな。まずな、この地下室あるところ直したいな。いけ、直そう。お、ダウン。さあ、あのミクちゃんはどこ行ったかな。あれ、カツがあんな。近くに誰かおった。とりあえず寝かされるとね、何をするにしろ、遅れるんだよな。スピードが全体的に遅くなっちゃうんだよね。ほんと、またな。よし。まずは、さあ、ここで一つ直って、フォークで釣られました。バビッチ持ってんのかな。来るかな。旅館はね、まだ2だから結構近いんだよな。いや、よいしょ。私ね、360用のコントローラー使ってるんですけどね、またしても LB、RB かな、
ボタンがまた、いっちゃいました。半年で2個目やで。腹立ったから、今日、エリート、落ちた。半年で2個か。こういうふうに、おじっぱでね、修理してるとね、勝手に立ち上がるんですよ。キャンセルみたいな感じだね。気がついたらもう治ってもってるやん。早いな。さあ、これ近いとこせえな。よし、お、助けたか。最初いきなり釣られてどうなることかと思ったけど、あら、引っかかった。出たー、ノーワンですせー。やばいなー。とりあえず、マルチに。とりあえず私、ないと思ってますが。成功したことはない。どうするかな。とりあえず助けたいんだけど、まあとりあえずノーワンやけど寝かせるというワンクッションあるから。ただ遠いよな。とりあえず探してみるか。お花探知も来てるしな。反応なし。反応がねえぞ。さあ、どこにある？回りながら。木に向かおうかな。ナイス！やっでくれた。あと3分の1か。お、ナイス。背中僕に任せろ。おお。よしよし。あ、これはいったな。いったいった。よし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 。オッケー。ブンブンしてるブンブンしてる。持ってんのかな。いやー、よかったよかった。最初は本当どうなるかと思ったが、なんとか生還やね。もう味方の発電機の意識の高いこと。よかったよかった。しかも、硬化つけてるやん。やるな、フレディ。